まず肌色ですね。まず肌色を用意しましょう。肌色フレッシュベースですね。フレッシュベースって書いてます。パンツァーカラーの肌色ですね。ファレフォを用意します。肌色。それから、ここの影になっているところですね。ここの影になっているところが、黒に近いような色をして、まあ、茶色に近いので茶色を用意します。フラットブラウンですね。フラットブラウンを用意します。で、白目、白ホワイトですね。それから、瞳孔、一番真ん中の部分ですね、黒にしましょう。もう単純に黒です。はい。で、私はね、日本人ですから茶色に見えてます。でも今回はドイツ人ということで、まあ、緑っぽかったり、まあ、グリーンっぽか青っぽいんだと思うんですけども、ということで今回はシンプルに青をチョイスします。青です。で、こことここがちょっと赤くなってますよね。はい、赤用意しました。ダークレッドです。この色で今から瞳を塗ってみたいと思います。はい、それでは、今パレットに出しました。パレットと言いましても、まあ、牛乳パックの裏なんですけど、パレットに出しまして、お水ですね。お水を用意しまして、これでね、描いていきたいと思います。まずですね、まずここのこれですね、この部分を茶色、影になっているところね、茶色で線を入れたいと思います。これ茶色ですね。茶色で、こうですね。から、こうですね。はい。茶色で線が入りました。はい。そして、次に白目を塗ってみたいと思います。ファレホカラーは乾くとどんどん重ね塗りができますので、白を使います。どんどん塗っていきましょう。白でこうですね。あまり輪郭を潰さないようにきれいに塗りたいと思いますよ。塗れました。はい。そしたら次はこの全体の肌色をね、塗ってみたいと思います。で、肌色を塗る際に、このはみ出しのところをね、ちょっとずつ収めながら綺麗に塗っていきたいと思います。よいしょ、こうですね。本当はここに、まあ、形状が、形が3次元でありますんで、ここに影付けしたりしないといけないんですけども、まあ、今回は分かりやすくですね、シンプルに、ここポイントですからね、ここは崩さないようにこういうふうに、ここもね、こう残しておきましょう。はい、こんな感じですね。はい、そしたら次は青、ね、目玉をね、塗りましょう。はい、目玉出ました、はい。で、次眼球の黒いところ、で、まつげがね、あったと思うんで、まつげもちょっと描いておきましょう。ですね。はい。で、少しね、赤かったですよね、この辺がね。ただでもいきなり赤をぶち込んでしまうときついと思うので、ちょっと白を混ぜたりしながらね、それっぽい色にして、ちょっとこう、ここも塗りましょうか。こうですね。
もうちょっとね書き込めるんで書いてもいいと思うんですけど、この辺にちょっとこうこういう風になってたりとかしてるんですけど、こうですね、はい、もうちょっとだけディテール加えて、はい、で僕の目はさっきちょっと光ってなかったんですけども、ちょっとねハイライトを入れてあげましょう。この辺にこうちょんとねハイライトを入れます。はいはい、いかがでしょうか。 1,2,3,4,5,6 この6色を使って、塗りました。ある程度まあ遠目に見る分にはね結構見えるものになったんじゃないかなと思うんですけれども、いかがでしょうかね。はい、この塗り方、この6色を使った塗り方を、今からそれではですね35分の1のサイズの中に同じようにやってみたいと思います。